になる午前7時、昨日夢であったねと受話器越しの君、なんでだろう君がここにいる気がしてさ、ふざけて笑う声が僕を癒してく、僕はここで君は向こう、声でだけ繋がれる、いつか会えるその日を待ち焦がれている、たとえ遠く離れても同じ空を見上げてる、離れても心はすぐそばに、ノベルで笑顔になる午前7時、ふざけて笑う声が僕を癒してく、僕はここで君は向こう、声でだけ繋がれる、いつか会えるその日を待ち焦がれている、たとえ遠く離れても同じ空を見上げてる、離れても心はすぐそばに、すぐそばに